からがじゃあやりますか。もう大丈夫だよ。ここが撮ってるよ。俺の車なんだから俺がやるって言われてる。この狭さを表現したいんだよ俺は。入れねえ無理絶対よ。低いわけじゃないんだから。設備の問題？大体伸びる。しかもさ、この買ったオイル捨てるやつ、かなりバランバランにしたんだけど、バランバランにしたからプヨンプヨンなわけよ。最近なんて言ってる。そう気を緩めるとこういうただのビニールだからあちゃーでーなー、しかも俺のとこ来るそこで逃げられないんだよ。今まで管理されてたネジっぽいよ。ドレンボルトがかじってなくてスーッと入って気持ちがいいじゃん。あ、なるほどね。でこっからどうやって抜くかだよな。これオイルをね、まず顔が顔が出ないんですけど、失敗したら最悪ね。失敗したらもうあちゃーもう逃げようがないってね。逃げようが逃げ道ゼロだから全部自分かかる。あ、だだだ。あ、ぶっちゃった。ちょっと逃げます。はい。取れました。やばい。いいんじゃね。よし。3000キロいかないのにこのぐらい汚れるの。まあ、失敗するからいい。今の気がして、中古車事情。放置車両。約2070キロというか。レンドは生きてる？汚れてる。綺麗なうちで。まあ、フラッシング含め。こんな感じでしょう。フラッシングと考えて。はい。OK。ほら。
なんだって感じだけど、やらないといけないから仕方がない。このオイルを入れるとさ、バイクの場合いい匂いがするんだよ。車だったらどんな理由で、まあある意味実験っていうか、すれ違ったルートをなんかいい匂いするの。でもこのマフラーも少し変わってくから条件はドリシャ的なスポーツカーに近寄ったポテンシャルになってきて、最初からポテンシャルが高いから匂い大事だね。俺はね、俺も好きだ。魚の水をいい匂いしてる。全部忍者で考える。だからなんだ的な動画を撮ってんの。単なるオイル交換じゃん。とりあえず取りたがりの面白いんだな。難しいんだよな、でもと思ってんの。片手3人になっちゃう。で一人でされてて外にもまたし。ほんまや。すごい変なのに。編集能力はねえし、だから一発で撮ってさ、適当につなげれるだけなんだよね。まあいいんじゃね。まあいいんじゃね。そう。ほんでこのマフラーのさ、いいところはこう徐々に回転上げてみ。徐々に。徐々に。あ、蒸気がひどい。おお。はい、いいよいいよ。そう。回転を徐々に上げるとうるさくないっていう。ガボって踏むとちょっとガボって踏んでみる。水が飛びそうだというなんかね、不思議なマフラー。まあ HKS のなんだっけ、スーパーなんたらかんたら。SSM？ スーパーサウンドマスター？これはいいっすよ。普段は静かで踏み方によって音が出るっていう。あ、そうなんだ。高速は静か。まあ、こんなマフラーがこんなんだ。何が入ってんの？フロントはイデアルの車庫帳。これ？イデアル。イデアルっちゅうんだ。イデアルですね。まあ、フルタップ式車庫帳で、アッパーがなかったから、アッパーはインシュランスの車庫帳のアッパーをやってて、フロントのバネレートが重要でもなんかここまで俺もイデアルが詳しいわけじゃないから何とも言えないけど。ありがとう。オイルは
ダークエモーションの偽物みたいなやつだけど、でも本物のもある。よくわからない。詳しい名前はホイール自体の名前わかんないけど、一応本物のは。で、8J 投資のプラス45。で、フロントはビッグキャリパー対応のホイールがなかったために3ミリのスペースをそんなこうなっちゃったな。1ミリとか入れれば違う。説明終わり。